はい、どうも皆さんこんにちは。スターディーの河野玄斗です。今回もめっちゃ楽しい大学入試の実況プレイを丸1年分やっていきます。実況プレイっていうのは僕が初見の問題をね解きながらただ思ったことっていうのを話していくっていう内容なんですけど、問題解くの楽しいんですよ。もう楽しすぎてびっくりしてます。だって勉強を通してね集めてきた武器を使って大学入試っていうね敵を試行錯誤しながら倒していくのってもうまさにゲームそのものですよね。しかもね、僕自身が初見の問題にどう取り組んでいるのかの思考プロセスを皆さんと共有できるので、まさに一石二鳥な企画なわけです。そして今回プレイしていくのは2023年北海道大学の入試問題丸1年分、北大はね去年数学が例年より大幅に難化したとのことでしたが、なんと今年はねさらに難化してしまったそうです。数学は5問で120分、北大はねたくさん実況プレイしてほしいっていう声が多かったので、相当難しいんじゃないかっていうことは推察されますが、気合い入れて実況プレイしていきます。はい、それでは北海道大学の実況プレイやっていきましょう。楽しみですね。まずは第1問から。複素数か、複素数平面上における図形 C1C2CN は次の条件と比を満たすとする。ただし I は虚数単位とすると、A、 C1 は原点を中心とする半径2の円である。 B、 自然数に対して Z は CN 上極的、これで定まる。なるほど、これで定まる。 W の描く図形が CN プラス1であると。まあ機能的に決まっていくわけだね。まあ全化式とかが使えそう。かっこ1番、すべての自然数 N に対して CN は円であることを示し、数学的機能法かな。その中心を表す複素数 α n と半径 rn を求めようと。A と B の条件設定見るだけで、ああ数学的機能法と全化式みたいなものが使えるよねっていうのは反応できますよね。まあ徹底基礎講座取ってる方ならね。まあ機能的にね、順番順番に決まっていくものっていうのは全化式外小位し数学的機能法っていうのが使えるよと。まあだから今回の場合、まあこれが n イコール1の時、当然 n OK で、まあその時に α1 っていうのが0、 r1 っていうのが2っていうのが分かって、その中で n イコール k の時正しいと、まあすなわちCN っていうのが Z-αn の絶対値イコール Rn というふうに表せると仮定と。これが仮定ね。その時に N イコール K プラス1の時、成り立ってますかっていうことを考えればよくて、それはこの Z っていうのをここに代入すればいいんだよね。まあ難しいことはなさそうですね。だから 2ω-1-i-αn イコール Rn と。だから2で割ってあげれば、W 引く2分の αn 足す1足す i の絶対値イコール2分の 1rn っていう風になるから、 n イコール k プラス1の時も正しいと、 n になりますよと。ということで数学的機能法で cn が n であることが分かるし、しかも全化式が簡単に求まりますね。 αn プラス1っていうのが2分の αn プラス1プラス i だし、 rn プラス1が2分の 1rn と。で α1 が0、 r1 が2というのを使ってあげて、この全化式解いてあげればいいわけですね。 Rn は一瞬で分かりますね。2を2分の1を n-1 回かければいいわけだから、2分の1の n-2 乗というふうにすぐ分かるし、これも結局特性方程式、それぞれに α っていうのを入れたら2倍して移行すれば x イコール1プラス i と。ということで -1 プラス i っていうのが2分の1倍の、こういうふうな式が立つので、αn-1 足す i っていうのが、α0 が、あ、1が0だから 0-1 プラス i の2分の1の n-1 乗。はい、αn っていうのは移行すれば1プラス i でくくれて、1-2分の1の n-1 乗。こんな感じかな。はい、これ、このカッコ b、カッコ a カッコ b の問題設定の時点で、機能法でしょう。で、全化式でしょう。で、全化式基本的なの解けますかと。そんなに難しい問題ではないかなと思います。ちゃんとそういうね思考プロセスっていうのをぜひ徹底基礎講座でね取ってる方は学んでもらえたらいいなと思います。では括弧2番、 CN 上の点と O との距離の最小値を DN とする。なるほど、円上の点と O との距離、簡単ですね。この時 DN を求めようで極限を求めよう。これよくある問題ですよね。点があって円があって、円上の点との最小、一番近いところはって言ったら中心結んだここの部分と。ということで、ここの部分がαn の絶対値で、ここが rn だから αn の絶対値引く rn。 ただこの点がね、原点が円の中に入ってる場合もありますからね。あ、っていうかそっか、 c1 もそうだよね。原点 O を中心としてるわけだから、原点が中に含まれてますよと。そういう場合どうすんのっていう話だけど、これも一緒で、中心とこういうふうに結んであげて、
ここが最小値だ。だからここが αn の絶対値で、ここが rn と。まあ、いずれの場合においても αn の絶対値と rn の差の絶対値っていうふうに求めることができるわけだから、え dn っていうのは αn-rn の距離の絶対値で、 αn の大きさっていうのは、まあ、1プラス i の大きさはルート2なわけだから、ルート2実数か引く2分の1の n-2 乗と、まあ、こういうふうになって、まあこれが n が大きくなるとこれが絶対値プラスそのまま外れるけど、逆に C1 の時は外れないというか、マイナス1倍しなきゃいけないということは、まあ、この絶対値っていうのは簡単には外せないってことだね。だからこの絶対値のままでいいでしょう。じゃあ極限は、ルート2引く2分の1の N-2 乗でくくってあげれば、あ違う、 N-1 乗だね。んどっちだ、N-2 乗でくくってあげたらダメだから、 N-1 乗でくくってあげればこっちが 2×2 分の1の N-1 乗っていう風に表せるわけだから、マイナスルート2たす2か、こんな感じかな。はい、でこの極限割ってた2分の1の N-1 乗が消えるから、結局ルート2が極限ですよと。こんな感じですかね。はい、まあこの問題はしっかりと得点できる問題かなと思います。では第2問、空間図形の問題ですね。 O を原点とする座標空間において3点 ABC を通る平面を α と置くと、また球面 S は半径球で、 S と α の交わりは A を中心とし B を通る円であるとする、ただし S の中心 P の Z 座標は正とすると、まあ、あの負のものと正のもの、なんか二次方程式といってどっちも出てくるんですかね、きっと。で、括弧1が線分 AP の長さを求めよう。まあ、とりあえず図示しますか。平面 α と球面 S っていうのがあって、あ、これ、あるあるなんですけど、3点 ABC があってっていうのを順番にやって、球面 S 書いてみたいにするんじゃなくて、もうとりあえず α と S っていうのがもうあって、その中心が A だよっていうふうに、この問題文通りに図示しない方がいい場合っていうのはありますよね。A、B、C は別にどこでもいいのか。で、中心 P がありますよと。で、括弧1が AP の長さ。まあ、これは、この直角三角形かな。当然、PA と PAB っていうのは垂直なわけで、AB の長さはすぐに求められますよ。球面の半径が9。ということで、AP は3平方の定理より求められますよ。はい、AB はって言ったら、差が3、6、0。だから3ルート5か。じゃあ、一応書くか。AB。AB が3ルート5ということで、 AP っていうのは81引くこの2乗45のルートだから6というふうに求まるわけですね。じゃあ括弧2番 P の座標を求めよう。これ外積？外積使うな。あの外積は一応大学の範囲なんですけど、大学受験でね、あの使えると便利なテクニックなので、ぜひ、まあ、徹底基礎講座ではちゃんと教えてますので、受験で使うテクニックは全部教えてますよと。まあ、外積って何って言ったら、2つのベクトルに垂直なね、ベクトルの、まあ、方向っていうのをすぐに求められるよっていうものなんですけど、まあ、今回の場合で言うと AB ベクトルと AC ベクトルっていうものはもうすでにすぐに分かるわけだから、 AB ベクトルと AC ベクトルがすぐに分かるので、この2つの外積を使うことで AP ベクトル、まあ、要は方線ベクトル α に方、まあ、垂直なベクトルが分かって、あとは長さ6っていうのを使って AP ベクトルが分かるから、点 A も与えられてるし点 P も分かるよねみたいな流れですね。 AB ベクトルは B-A は -3-6-0 だから、 -3 でくくっちゃいますか。 -3 でくくると120だね。で、AC ベクトルは -2-0-2、 あ、-2 でくくるか。なんかマイナスが出てくると2択外れた気持ちになっちゃいますね。101であってるかな。はい、ということで -1/3ab、 だから120と101の外積っていうのを考えてあげると、これね、これは、まあ、20120110って並べてクロスして差を取るんだね。 AD-BC みたいな、まあ、行列式っぽいやつなんですけど、 2-1-2 と、はい、こういうふうに分かるので、まあ、この方向ベクトルとして 2-1-2 を1つ取り出せるよと。で、この大きさが 4+1+4 で9のルート3。3だから、まあ、AP の長さが6なわけでしょ。ということは AP ベクトルは、まあ、そのプラスマイナス2をかけてあげたもののプラスかマイナスかのどっちかなわけで、まあ、Z 座標が正っていうのをここで使いますね。はい、まあ、A4212、これ AP ベクトルを足して Z 座標が正になるのはこっちがマイナスの方か。
だって Z 座標がマイナス3だ。ということでマイナス424が AP ベクトルっていうことが分かるわけだから、 A421 に足すことによって P は045か。はい、まあ外積使わなくてももちろん解けますけど、この問題ね、外積使っちゃった方が見通しがいいと思うので、まあぜひ使えるテクニックはね、大学の範囲といえども学んでいきましょうね。で過去3番が S と直線 OC は2点で交わる、その2点間の距離を求めようと。うん、なるほど。まあ O がどっかって C を通るよりビーって引いたら2箇所 Q と交わるよと。でこの2点間の距離を求めようっていう話なんだけど、まあ空間における直線ってパラメータ使って表したいよねっていうのが鉄則なので、まあこの直線上の点、まあ片方原点だしね、 2K2K-K みたいな感じで表すことができますよと。でしかもこの Q ね、中心と半径が分かってるから方程式分かってるし楽勝じゃんみたいな流れか。 x2 乗プラス y-4 の2乗足す z-5 の2乗イコール半径が Q だから81かっていうのが Q の方程式で、 2K2K-K を代入することでこの2つの交点が簡単に分かりますよと。 2K2K-K ね、 4K2 乗足す2K-4 の2乗足す -K-5 だから K 足す5の2乗と、まあ、マイナスは2乗の中だったら消せますからね。であとは、2乗の項が 4K-4K-9K2 乗だから 9K2 乗と。で、K1 次の項が -16K 足す 10K だから -6K、 定数項が 16-25-41-81 だから -40 か。で K 解けばよくて、因数分解はできなさそうだねっていうか、因数分解できるかどうかを判断するために4分の D っていうのを計算してみたら、まあ9足す360で369、このルートっていうのが整数にならない時点で、あ、これ因数分解できないなっていうのが分かりましたね。 K イコールっていうか、これ本当に計算間違えてないかな、不安になってきた。キューブの3プラスマイナスルート369と。で、これ3ルート41だから3で約分することができて、まあ、K の値が出ましたよと。3分の1プラスマイナスルート41ということで、この距離っていうのは、まあ、だから3分の1プラスルート41かける22マイナス1と3分の1マイナスルート41かける22マイナス1のベクトルの差の絶対値みたいになるから、結局3分の2ルート41かける、なんだっけ、22マイナス1かのこの大きさっていうのを考えてあげればよくて、これが3だから答え2ルート41。まあ、答えは綺麗になるからね、こんな感じでいいのかな。はい、まあこの問題も、ね、空間図形の標準的な問題なような気がしますが、外積学んでると楽だよねっていうのを実感できる問題ですね。はい、では続いて第3問なんだけど、おこれ見たことありますねっていうか、徹底基礎講座数3で完全に解説した問題でした。まあ今ね、河野塾イズムにはチューターがいて、今年の問題で数3のまあ、大学指定して良さそうな問題あったら全部教えてっていう風にして、全部リストアップしてバーッと見て、あ、これめっちゃ思考力問われる問題じゃんって思って、まあ選んだり今年の問題も選んだりしてるので、解説しちゃってましたね、これ初見じゃないですねじゃあ逆にね、解説したことがある僕がどれぐらいの速度で解けるのかっていうのを、まあ、タイムアタック的に見てもらえたらいいかなと思います。じゃあ行きますか、以下の問いに答えよう。うん、で括弧1番が、K を実数の定数としこれと置くと、方程式 FX イコール K、 あ、定数分離だね、はい、微分します。 A1 マイナスだから1マイナス XE のマイナス X 乗と。でまあこれを用いてよいみたいなことを言ってるわけだから、それによって極限みたいなことを簡単に考えることができて、まあ、こういうグラフになって X が1の時で、ここの部分が代入すると E 分の1かな。はい、ということで、まあ本当はなんか X0Y とか本当は書いた方がいいか。じゃあでイコール K なわけだから、 K が E 分の1の時は0個、 K が E 分の1ぴったりの時は1個、 K が0から E 分の1の時は2個、 K が0以下の時は1個か。はい、こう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 と、まあこんな感じですね。まあ、カッコ1は楽勝、カッコ2、これを満たす正の実数 XY の組がただ一つ存在するときの実数 C の値を求めようなんだけど、この左辺が FX×FY だよねと、これに気づければよくて、これ×これイコール C、うん、
まあ、どっちも E 分の1になるときじゃないと1つにならないっていうことをちゃんと論証してあげれば、括弧2が E の2乗分の1っていうのがすぐに分かるのかな。で、括弧3が、まあ、これも結局 FX×FY イコール E の4乗分の3を満たす正の実質 XY を考えるとき、 Y の取り得る値の最大値とその時の X の値なんだけど、 Y が大きくなってほしいということは結局 FY がどこまで小さくなれるのって話で、だったら FX が大きい方がいいよね。じゃあ FX が E 分の1すなわち X イコール1のとき、Y っていうのは、まあ、その時の FY っていうのはね、E の3乗分の 3×E のマイナス3乗っていう風になるので、まあ明らかこの3の時と、はい、X イコール 1Y がイコール3ということは求まりますよ、ちゃんちゃん。はい、早かったですね。まあ解説したことある問題だったら、まあ、言うて数ヶ月ぶりに見たんですけど一瞬で解けます。はい、では続いて第4問かな、ん？ 4 問だね。何問解いたか忘れちゃった。絶対できると思ったんだけどな。いや、これはね、難しい。いや、難しすぎるな。答えが合ってるかどうか一通り確認していこうと思います。はい、ということで無事全問正解することができました。イエーイ。いや、良かったですね。っていうか第1問から第4問がトントン拍子で進んだだけでに、第5問のカッコさん難しすぎますね。これはちょっと捨て物なんじゃないですかね。一回ね、方針が全然違う方向でやって、あれうまくいかないなって試行錯誤して、まあなんとかねギリギリ解くことができたんですけど、これちょっと難しすぎますね。まあだから受験生の方は難しい問題が出た時はね、ちゃんと捨てて解けそうな問題、まあ第1問から第4問に関してしっかりと時間をかけて点数を重ねていくと、まあそういうね、得点戦略もすごい重要だったんじゃないかなと思います。まあただね、素直な問題は本当に素直で、もう問題見た瞬間に、あ、これこうやればできるでしょっていう風に手が動くぐらいのね、力っていうのはぜひね身につけてほしいので、まあそれから辺はね、徹底基礎講座をしっかりと考え方マスターしてもらえれば、もうこれぐらいの問題だったら全部解けるかなっていう風に思うので、ぜひね気になる方は概要欄から LINE アット公式 LINE 登録してチェックしてみてください。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。